マイチャンネル史上最大アメリカ到達ウルトラクイズ。はい、ということで、我々ですね、本日から海外の方に行くんですけれども、もうアメリカって言っちゃってるね、アメリカって言っちゃってるんですけども、現地に行くまでの予定、各チェックポイントがありまして、はい、チェックポイントでエイシン君にクイズを出します、はい、そのクイズにエイシン君が正解できないと次のチェックポイントに行くことができません。多分ゆるーくクイズ出しますので、はい、多分ってまさにあのアメリカ横断ウルトラクイズっぽい感じでちょっとやってみたいなと思います。はい、はい、基本的に各チェックポイントで1問ずつしか問題ありませんので、うん、あの難しい問題も中にあるかもしれないので気をつけてくださいね、はい、では第1問、仮面ライダーエグゼイドで先日惜しくも消滅してしまった仮面ライダーレーザーの名前は何でしょう。九条キリア。正解。第1チェックポイント通過でございます。イエーイ、よかったね。いやー、こんな感じで緩い問題を出していきますので、はい、ちゃんと答えてくださいね、うん、では次のチェックポイント、車に行きたいと思います、はい、第2問、はい、パパがアメリカに行って食べたいものは何でしょうか。はい、よし、カリカリベーコン。正解。じゃあ次のチェックポイント行きましょうか。はい、次のチェックポイントは成田空港です。はい、はい、第3、デラックス妖怪ウォッチで一番新しいものは何でしょうか。正解。じゃあ次のチェックポイント、飛行機内で行きましょう。はい、はい、次のチェックポイントやってきました。はい、4箇所目かな、うん、はい、では飛行機の中、はい、飛行機の中ですね。第4問は、パパの夕ご飯は何でしょうか。チキンカレーライス。正解。正解、チキンカレーでした。エイシン君はビーフシチュー。ビーフシチュー、うん、ですか。はい、じゃあエイシン君突破なんで次のチェックポイント、デトロイトの空港に行きましょう。はい、はい、ではデトロイトに到着しましたね。デトロイトの空港ね、うん、今、次の便の待ちだね、はい、待ち時間です。ではここでもクイズを出していきますよ、うん、第4問、はい、今ですね、ここはデトロイトなんですけれども、はい、デトロイトの周りにですねあるアメリカで大きな湖は何でしょうか。5つの湖だよ、うん、5つの大きな湖、うん、はい、はい、ミジック五大湖。五大湖、正解ですね、はい、はい、飛行機の中で行ったからね、うん、はい、じゃあ次のチェックポイントはまた飛行機の中です、はい、はい、頑張っていきましょう。もうちょっとで終わるからね、うん、はい、次のチェックポイント、機内へやってまいりました。まだ離陸前なんですけれども、時差ボケでエイシン君も眠いみたいなので先にクイズ出します。次の目的地はどうでしょうか。はい、エイシン君、フロリダ。はい、フロリダです。じゃあ次のチェックポイント、フロリダのなんだっけ、フロリダの空港かな、はい、また。はい、ということでフロリダに到着しました、はい、結構長旅でしたね、うん、日本からデトロイトまで10時間くらい飛行機乗って、またデトロイトからフロリダまで3時間くらい乗りましたね、はい、はい、じゃあここで最後のクイズですね、はい、今回ディズニーワールドには行くでしょうか、行かないでしょうか。はい、行きますね、もちろん行きますね、はい、ただ今回は2日間しか行かないですね。でも楽しみだね。他のフロリダの名所など回っていきましょう。はい、はい、じゃあは正解しましたので、今日宿泊するところまで行きましょうか。はい、はい、はい、ということでやってまいりました、うん、お家に到着ですね、はい、今回ですねホテルではないんです、うん、Airbnb っていうところで民泊、うん、民泊といってもなんかアパートをちょっと借りてるみたいな感じになってますね、はい、なのでホテルじゃないんだけどすごく広いお家ですね、うん、ああ、ここでしばらくフロリダをエンジョイしましょう。はい、はい、ちなみにここからディズニーワールドまでは車で10分ぐらいですね、うん、今回は、ケネディ宇宙センターとかもパパが行きたかった、ずっと行きたかったところにも行ける予定なんで、はい、これ楽しみだね、うん、エイちゃんどっか行きたいとこあったんだっけ。ディズニーワールドのエプコットのソアリン。ああ、そうかそうかそうか、うん、そうだよね、うん、
前来た時は3回4回ぐらい乗ったもんね。うん、すっごい楽しかった。今回も何回か乗るといいですね。うん、はい。ということでしばらくはですねフロリダの動画が続くと思いますけれども、はい、見ていただけると大変嬉しいですね。はい。はい、ということで今回以上でございます。バイバーイ。